はい、ナギです。今日はご飯を炊いて食べました。今日一日寒気がひどくてずっと寝てました。寒気だけやったけど、やっぱりなんかどっか調子悪いな。コロナとかインフルエンザが流行ったからそんなんちゃうかったけどね、なんちゃってな。寝る前に一曲郷ひろみさんで会いたくて仕方がない、いきます。これもちょっと剥がなかったあれ止まっとんかな。何でけんの、あれ止まっちゃったよ、あれ巻かないか巻かないかい。超よそいね。もうダメだと言った時、泣いた君をただ見つめてた。僕は君にふさわしくない、そんな気がしたんだ。でも会いたい、会いたくて仕方ない、抑えきれない気持ちがある。今会いたい、会いたくて仕方ない、あの涙を拭いたい。とても好きな長い髪、街のどこか振り向いてばかり、忘れたくて別の誰かを僕は選んだだけ。でも愛、会いたくて仕方ない、こんな迷いは責めればいい。今も君が消えたあの街角にずっと一人いるよさ。さよならに触れるにて唇は夢に見てた幸せな日に抱きしめて暮らしているかい。でも愛、会いたくて仕方ない、君の香りが残ったまま、強く抱いてもう一度抱きしめて、そっと名前呼べるなら、君に会いたくて仕方ない、もう一度だけできるなら。いや、ひろみ号で、会いたくて仕方がないなぎでした。まだお友達じゃない方、待ってくれてない方はお友達になるために登録してね。 See you。
さあ、何やりながら体をほぐすためによく走ります。 See you。 いつまでも長く元気で暮らしましょう。そんな方法も聞いてくださいよ。 See you。 ナギでした。